来たぞ。このために貯めたエネルギーが今鼻先に集結している。いいぞ、完璧なタイミングだ。今だ。この貯めたパワーを一気に解放する。消えた。あと一歩のところでまさかの失速。私のこのエネルギーはどこへ。大丈夫か？すんごい顔してたの。今日の決勝レース、私が本命にしてた選手も最後の直線で伸びなかったの。あの人も私と同じだったに違いない。くしゃみと選手を一緒にすんなよ。